たか鳴き声をでかい体も命は一つ何万年もの長い眠りの目を覚まされたティラノサウルスバトラーの最後レディ、お前ももう18歳だな。本当に早いもんだ。しかししばらく見ないうちにまた一段と美しくなったね。パパったらいつも恐竜恐竜って言ってちっともうちにはいないんですもの。私一人ぽっちでつまんない。すまんな。でもいつかお前にも恐竜の魅力がわかるようになる。パパ、恐竜より私と一緒に暮らしてお願い。わかった、わかったよ、レディ。本当？嬉しい。バトラー様、ボス、グレンです。ボンフリーの奴らメキシコのユカタン半島へ行くようですね。よし、グレン、すぐ出発だ。準備しろ。オッケー、もう準備はできてます。パパ、パパ行っちゃいや、お願い。レディースマン、すぐ帰ってくるよ。恐竜の首を持ってな。レディー、すまない。すぐ帰るからな。帰ったら一緒に暮らそう。本当よ。今度こそ。本当だよ。今度は必ず恐竜を捕まえる。そしたら二度と家を開けないよ。嬉しい。急げ、ブレ。オーケー、ボス。キングバトラーはボンフリー隊のメキシコ支部からの情報を傍受し、いち早くメキシコ南部ユカタン半島へ向かった。そしてボンフリー隊もメキシコ南部へ向かっていた。位置はここ。目撃者の話を総合すると、恐竜はプラカントスと思われる。プラカントスは約1億年前数多く生息していた鎧竜の一種で、体長は約15メートル、体は硬い骨のような板で鎧を着たように覆われている。草食性で敵に襲われてもその硬い鎧で身を守り、背中には首のところからお尻まで2列のたくさんの棘や板が並んでおり、尾は重く敵と戦う武器ともなっています。今までボンフリーの奴らに何度邪魔されてきたことか。今度こそこのわしの命に代えても恐竜の首を手に入れてみせるぞ。いいな、グレン。はい、ボス、お嬢様のためにも。そうだ、グレン。今日という今日は必ず首を手に入れる。命に代えてもだ。反応はないか、グレーム。反応？あります。振動。足音らしいです。振動。バカ！何足音だ？地震だ！ボス、どうします？進むんだ。恐竜を見つけるまで前進。イエスさん。中音マイクオン。中音マイクオン。
の変動が激しい。気をつけてくれ。オッケー。まるで地震の後追っかけて走ってるようなもんだよ。嫌でござるすよ、ほんと。そりゃしょうがないよ。地殻変動のあったところに恐竜が出てくるんだから。方位130、距離250。方位130。ショック砲を使うんだ。了解。やった。ジョージ、プラカントスがいない。何？キャリードンキー、キャリードンキー、こちらボンフリー、ティラノサウルスを収容してくれ。了解。ゴンサ、プラカントスを追跡して保護するんだ。オッケー。ボンフリー号が250の方へ走っていきますぜ。おい、お、いた。プラカントスだ。ワニの化け物だ。よし、今度逃がしてみろ。首根っこへし折ってやるぞ。イエスサー。撃て撃て撃ち殺せ。あ、銃声だ。バトラーだ。プラカントスを撃ってるんだわ。ゴンさん、急いでくれ。了解。弾を跳ね返しますぜ。手榴弾を投げろ。
太いやつだ。なんて丈夫にできてやんだ。よし、ちょん切りで首を切り落とせ。イエスサー。これもダメか。大砲で撃ち殺してやる。いよいよ高性能ロケット砲の出番だぞ。ああ、またしても己恨み重なるボンフリーめ。グレン、大砲の目標はボンフリー号だ。バトラー、もういい加減に恐竜を殺すのはやめたらどうだ。うるさい。今日という今日は何が何でも恐竜の首を手に入れるんだ。お前らに邪魔はさせんぞ。我々はあくまでも任務を遂行する。恐竜を殺すことは絶対に許さん。問答無用だ。こうなれば腕付くだ。ボンフリー、この大砲が見えるか。あの大砲は撃つ気だ。気の毒だが皆殺しか。今まで散々わしの邪魔をしてきた報いだ。どうだ、この場から退散するか。ボンフリー隊の任務は恐竜の保護だ。絶対にお前たちには負けないぞ。来るなら来い。よし、コッパみじんだ。撃て撃て。思い知ったか。中の奴らは大堕落だ。さあ、恐竜を殺すんだ。お、恐竜が逃げる。グレッ、追え追え。みんな、大丈夫か。大丈夫。私も大丈夫よ。本当に殺す気だったんだ。俺はもうダメかと思ったよ。やっぱりロケット砲だ。俺は集積合金のこのボディを信頼していたよ。ゴーさん、エンジン関係を点検してみてくれ。オッケその保護だ。それより俺はあのバトラーの野郎をやっつけてやりたいよ。本当だよ。
ントスの尻尾の一撃で潰されちめえ。お、ポラカントスに引っ張られてるぜ。あれで捕まえたつもりなんだ。だいぶ弱ってきたぞ。ちっとも弱っちゃいません。よし、麻酔砲を用意。バトラーに麻酔砲を打ち込んでやりたいよ。手放せて言うのか。だってこの場合は…はい、あ、ポラカントスが落ちていくぞ。ボス、もうダメです。ワイヤーを切ってくださいよ、ねえ。まだ何とかして恐竜を引き上げろ。お前と一緒に死ぬのはごめんだ。くそ、誰にも邪魔はさせん。わしの恐竜だ。わしのポラカントスだ。これを手放したらいつまた見つかるかわからないんだぞ。このワイヤーを離して黙るか。装甲車も一緒に落ちてしまうわ。落ちやいいんだ、あんなやつ。バカな奴だ。バトラー、聞こえるか。ワイヤーを外せ。うるさい。一緒に割れ目へ落ちてもいいのか。苦労して捕まえたポラカントスだ。バカ、ワイヤーを外すんだ。うるさい。アンカー発射。もう一発だ。ワイヤーを切るんだ。あ、ポラカントスも土砂に渦まってしまう。バトラーもダメだ。どうせよ、レディー、パパだ。レディー、おどうせよ。レディー、レディーか。こちらレディー、パパ。レディー、驚いちゃいけないよ。パパはもうダメだ。え、パパ、なんですって。もう助からない。深い穴に落ちてしまったんだ。パパ。すまん。今度こそ恐竜の首を取ってお前と一緒に暮らそうと思ったのに、またしてもボンフリーの奴らにしてやられ、ボンフリーの奴らに。ああ、レディワイヤーを切っていれば、ポラカントスも助かったかもしれないな。ヨシさん、どうしても行くの？よせよ。やめろ。とにかく危険だ。あいつらは自分で怒ったようなもんなんだぜ。ポラカントスだって、もう
助かんないよ。レコ、どう思う？そりゃ、できることなら助けてあげたいわ。でも、そのためにジョージにもしものことがあったら。そうだよ。危ないよ。あんな悪党のために。悪党だろうが、善人だろうが、そんなことは関係ない。あるのは人間の命だ。頼むぞ。よし。大丈夫か、ジョージ。やめろ。開けてもくれてもそのことばかり。レリンのそばにいてくれたことなんか数えるほどしかなかった。恐竜が憎い。私からパパを奪った恐竜が憎いわ。そしてパパの望みを次々に打ち砕いたボンフリータ。復讐してやるわ。復讐してやるわ。僕たちはレディーバトラーなんかに負けやしない。次週、恐竜探